着いたよ、着いた。あ、着いた？よし、じゃあ行くか。大変だ、ミッションが来た。なんだと？どうしようどうしよう。制限時間があるミッションみたいなんだけど。はい。なるほど。わかった。今からゴジラザミッションをする。ゴジラザミッション？というわけでやってきました。ゴジラザミッション。やってきました。即興劇みたいなやめてくれ。いきなりやり始めた。マジ何の打ち合わせもなかったわ。きつ。というわけでね、期間限定でやってますゴジラザミッション、こちらに挑戦していきたいと思います。めちゃくちゃ難しいらしくて、そう謎解きみたいなんですよ。なんか制限時間が40分あって、クリアした人ほとんどいないらしいですね。今回はちょっとね、ネタバレになっちゃうので、中身がね違うバージョンで20分でやるやつなんですけど、ちょっと難易度落ちてるから、ちょっと楽勝かなって感じですけど。だからね、名探偵エーカーなんですね。探偵ではないよ。名探偵エーカー。探偵ではないよ。というわけで早速行ってみましょう。ゲッタードン。ではこちらゴジラザミッション。それでは早速受付に参りたいと思います。ゴーゴー。こちらがですね、ゴジラザミッションの三角形の方になりますね。ゲット。これがもう三角形ですね。楽しみですね。こちら。本部って書いてます。かっこいいね。マジで本部や。本部。この通信はスマホの電波がこの声が聞こえない場合はその場で手を挙げてください。聞こえてます。繰り返します。この通信は受信専用無線中の通信です。始まりましたよ。離れてから通信を受け取った隊員は速やかにこの点と離れてから内容を確認してください。まず任務1、ここからパスワードを導き出せ。3つの印を探し、矢印の一面が売られているお店の赤い丸印。よし。で商店街の方に向かいますか。はい、商店街に向かおうと思います。いい設定ね、これ昔使われていたやつを再起動させるみたいな。ねこれロマンありますよね。そんなこと言ってられないんで、あと20分しかないから。それでは行きましょう。行ってみよう。幸せそうですね。これも見たことある。これ絶対これや。左から2番次行ってみよう。矢印のものが売られてる。矢印は何を指してんねん。自転車やってるの。かな。それじゃなくて、あ、これか。赤いまで EO じゃないこれ。こんな感じ？こんな感じやな。ちょっと入り口違うかもしれない。確かにちょっと行ってみよう。上の方がなんとなく名前的には分かりやすそうやから欅電気違うな。巨大怪獣襲来まで残り10分。やばい。巨大怪獣襲来まで残り10分。レコード。ストップレコード。あ、ほんとや。どこに到達されてるか分かりませんね。やばいよ。しかも今残り10分って言われてました。これや。ここにね印がついてます。分かった。ここにある。ほら、下にあったらいいんや。あ、こうですよ。おお。なんと来てます。次火。あ、こうや。ああ、できた。よし、出ましたよ。あ、すごい。よし、行こう。次だ。今何分だ。どうぞ。あ、残り5分。やばい。他の子大発見ね。いけるか。7、5、2、1。戦争。開いた。次の指令ですね。まだあんの。京都無線機はサブチャンネル A に合わせ部隊長が連絡を待って。はい。自由飛間に取り残された人がいることが発覚した。嘘。新たな作戦を伝える。はい。マジ。無線機をメインチャンネルに戻し指示書を開いてくれ。制限時間は残り2分。残り2分です。やばいやん。折った線をなぞるばいい。なぞってみればいい。なるほど。折った線をなぞる。はい。これとこれを組み合わせると服でリスするんですよね。はい。制限時間まで残り30秒。あ、わかった。30秒です。オープンや。すごい。残り時間成
功しました。もう時期8なら言ってる。やばいやばいやばい。これはすごい。いや本当に僕のおかげです。神様のおかげです。神の声が。神の声がね。うわーすごーい。めっちゃ面白いこれ。無線がすごい焦る。マジ最後マジでテンパってたもん。というわけで無事クリアしました。100% 自分の実力かって言われるとちょっとってとこなんですけど。でも面白かった。いや本当にね、無線でマジ時間を伝えられるたびにめちゃくちゃ焦って、いつもの頭の回転出さない。いつも回転回ってなかった。いや待って俺落ち着いて、俺冷静やったらいけてたから。本来は40分のやつなんですよね。そうですね。これよりしか難しいらしくて、で僕これより難しいって聞いてできる気しません。ぜひチャレンジしてほしいです。いや本当に謎解き自信あるとか、IQ 高い人ぜひ挑戦してみてほしいです。でクリアできた人ぜひコメントでクリアできたよっていや本当にクリアした人マジです。神様いなかったらマジでクリアできないと思う。本当にそう。皆さんぜひ来たら絶対にやってください。ぜひみんなもやってみてね。というわけで無事ミッションクリアしました。ミッションクリアしたといえばお腹が減ったといえばお団子ですよ。食べたいだけやん。なんと土日祝日の西武園にぎわってます。にぎわってるねかなりね。平日も意外と人いらっしゃったんですよ。なんか食べたい？決まってるじゃんお団子。まずはいつもの西武園通貨に変えてきます。そう儀式が儀式の前にそうエーパーが並んできます。はい、お願いします。というわけでどうもお団子系 YouTuber のあうんです。違います。いただきます。僕は豚まんを選びました。マジでかいんですよ。しかもあったかい。マジ好きこのお団子本当好き。肉までたどり着かない。大きいもんですよね。本当に。あんを知ってる子供に会いました。声かけてくださってね。もしかしたらこの俺らの西武園園地の動画を見て、あそこ行ってみたいって言ってきたのかもしれないしね。皆さんもシーズンに1回ぐらい絶対行くので、あったら声かけてくださいね。そう皆さんも西武園園地ね行ってみてください。本当に楽しみです。食事第2弾。ちなみにさっき団子食べたばっかりです。そのまま直接移動してこっち来ました。あげる。ホットのミルクセーキで。白いものしか食べない。だましのとミルクセーキ全部白いです。確かに。ホワイティーを買ってみてください。これ全部茶色いものや。味噌団子に。そうか。ほんまや。というわけで火もちょっと触れてきました。今回のメインですね。焚き火喫茶。焚き火喫茶です。焚き火喫茶に行きたいと思います。それではちょっと行ってみよう。はい行ってみましょう。行ってみよう。焚き火喫茶は商店街の横の下を降りたところにあるんですね。商店街も商店街でなんかいい感じの雰囲気あるけど、こっちはこっちでなんか別のこの祭りの縁日みたいな雰囲気ある。祭り縁日です。というわけでちょっと焚き火喫茶までの間にカウンター押しをやろうと思います。お母さん意気込みは？一発です。どうせ。あと1球。めっちゃプレッシャーやなこれ。いけ。いきますよ。いいよ。前かける。皆さん行ったと思いましたよね。そのドキドキを届きました。すごいね。というわけでですね、焚き火喫茶にやってきたんですけど、焚き火で巨大なマシュマロとかを炙ったりできるんですよ。そちらで買いたいと思います。大きなマシュマロ串を1つと、あとぐるぐるソーセージを1つ。すごい、マシュマロ炙られてる。こんな感じ。それだけでやっぱりちょっと雰囲気変わるね。確かに。うわ、でかい。で、焼かれるんですよね。はい。はい。じゃあそれで。はいどうぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。エモいですね。でかいですね。皆さんマシュマロ炙ってるんですけど、僕だけぐるぐるソーセージ。ちょっと恥ずかしい。一人ぐるぐる。めっちゃあったかいので。ほら。ぐるぐるソーセージ映えてるな。映えソーセージです。映えソーセージ。映えてる。もうちょっとです。重そう。ちょっと重たいね。めっちゃ美味しい。ぐるぐるされてるからね。なんかさ、開いた。鬼みたいなんだ。可愛い。美味しい？めっちゃ美味しいよ。お
プリップリ。おお、10文字で食レポして。ぐるぐるがとてもジューシー。10文字以上だったで。あ、マジか。マシュマロマシュマロ行ってみたいと思います。見て。お、ちょっと焦げてて、そんなんでいいの？絶対もうちょっとやった方がいいと思うけど。あ、美味しい。ほんまにそれ焼いて、うん食べてを繰り返すねんで。ミラクルが起きた、ミラクルが。燃えてましたよさっき。ごめんなさい、ちょっと取れてませんでした。皆さん焼きすぎには気をつけてくださいね。あ、美味しい。ブリュレみたい。もう火出さんといてよ。だいぶ焦ったから。ほんまに焦ったから。下から、あ、なんか包む。どっから食べたらいいの？ちょっと燻製みたいに香りがつくね。するね。あ、分かった。このぐるぐるに沿って食べたらいいの。確かにマジで。焼き方、いい焼き方します。見てくださいや、燃えてる。い。いい焼き方してるでしょ。燃えてるって。美味しい。うん。見てください。綺麗に並べられて、すごい計算し尽くされた街中が行ってるんですが、この焚き火っていう感じの形がいいですね。ねえ。理由だね。ぐるぐるソーセージがいよいよグルソーセージになりましたね。ほんまや。なんか見てください。ちゃんとケチャップとマスタードをディップさせて食べるんですよ。なくてもでも美味しいんでしょ。なくても美味しいけど、ね、あったらまた味変わるから。はいはいはい。もう終わりが近いです。どうです。美味しかった。今日めっちゃ寒い。これだけで気にならん。あったかくない？気にならん本当に。びっくりする。めちゃくちゃいいですね。めっちゃいいですよ、焚き火。マジでいい感はい、全然いい感じでした。じ。エモいのが好きな人はぜひ来てほしいね。確かに。チル空間です。チル空間。ちなみにぐるぐるソーセージ食べたら結構お腹いっぱいになる。マシュマロでも結構お腹いっぱいになった。本当？うん。いい。ナイトウォークの後に行ってもいいし、前に行ってもいいかもね。確かにね。4時ぐらいからやってるので、まあでも一番雰囲気あるのはでも暗くなってから。確かに暗くなってから。5時半とか6時ぐらいがベストかもしれないですね。マジで。みんな行ってみてね。火を見るっていいから。火を見るっていいの？いい。もうこれリラックス効果あるからね。そうなんだ。そう、ストレスをね緩和してくれますから。らしいですね。皆さんで行ってみてください。ぜひ行ってください。はい。せっかくなのでこの映像を楽しみながら聞いてください。この動画いいと思ったらグッドボタン。チャンネル登録してね。SNS もやってるよ。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。お邪魔。せっかくエモい映像撮ってるのに。